잡아! 叔父上はまだか。船着き場で待とう。陣、叔父上、来ないかと疑った。お話があります。力を合わせれば、蒙古の残党を打ち払い、島を取り戻せましょう。お前の務めではない。酒井家は武士の身分を失った。この日をもって、お前は武士ではない。民のためこの身を尽くしました。悔いはありません。新たな武家が本土から使わされる。領地や屋敷も失われよう。故郷に別れを告げても着いてまいれ。変わらず地頭を務めるのですか。さよう。本土の武士を鍛える任を授かったからな。よかった。蒙古は日の本全土を奪うまで諦めません。奴らとの戦にこの生涯を費やすつもりだ。この務めはお前と果たしたかった。父と子として。それより御妻をめとって家族を作られては。今さら何を申す。ぬかるみにはまったようだ。そこもと手を貸そう。
そんな滅相もございません。遠慮いたすな。一人では動かせんぞ。ありがとうございます。見た目より泥が深くて。大きい荷だな。行き先は？城郭へ。クロード様の勢がいるので。勢がおるのか？ご存じない。近々大風を味方に海を渡り、原国を焼き尽くすそうです。それは大層な話だ。この荷は全て食べ物です。せめてと思って。まずは泥から出さねばな。このご恩は忘れません。城郭までの道のりは長い。ぬかるみに気をつけよ。猛虎にもな。そうします。あやつの話を信じてはなりません。今はよせ。ついてこい。税などおりません。日ごとにお前の隊に民が集まっておる。将軍様は案じておいでだ。このわしもな。それは無用の思案かと。新しい武家が来たら民は頭を垂れるのだろう。クロードの名のもと背を向けるのだ。さようなことはさせません。言って聞かせます。お前が手本を見せたのだ。わしに背いたことで民は主を裏切ることを学んでしまった。お前もいつの日か背を刺されるとは思わんのか。さあ馬を降りろ。ここからは歩く。御意のままに。我が一族の墓所。高井家の先祖七代がここに眠っておる。お前の母もな。父上も。手を合わせてやらんとな。寂しくなります。そうだな。お前は謀反になった。私を切れと。クロードは罪人だ。武士に逆らうよう民をそそのかし。己を守るためです。毒でか。もうこの手に渡ったのだぞ。あのままでは民を犬死にさせていました。誉れを捨てたな。誉れが何だとおっしゃる。残念だ。志村の家を途絶えさせるわけにはいかん。新たな子を迎える。この首を土産に。その首は我が戒めだ。これで最後になるな。いい日和だ。受け取れ。最後の言葉をここに記すがよい。
承知しました。我がシフト。兄願わざる天命に。今日を限りに消え果つるとは。父も母も見ておるぞ。はい、叔父上。鍛えてやる。酒井家でも古今無類の武者へとな。お前は我が子同然だ。どうする？やります。死ぬわけにはいかない。私を切れば傷は増す一方。下地を背くわけにはいかん。私の過ちを正すおつもりか。お前に恨みはない。お前に恨みはない。これは
死ぬわけにはいかない。お前に傷つけられた仮面は二度と戻らぬ。私を斬れば傷は増す一方、死ぬわけにはいかない。私の過ちを正すおつもりか。お前に恨みはない。これはわしへの戒めだ。最後を遂げたい。誉れをなくしても我が父だけは消えません。これから先罪人として追われることになるぞ。承知の上。
雅子殿は一族も思い出も失った。あの方が生きている限り俺も生きねば。この家紋を見て育ってきたのだがな。一族の墓所で拾ったもの、枯れてもなお美しい。軍馬と弓と太刀があれば生きていけると思った。
賢治の秘蔵の酒。怪しいものだが、いずれ酒を酌み交わしたい。いつの間に作ったのだろうな。ユナには借りができた。返せぬほど大きな借りが。お前が生きておればな、酒を飲みながら語りたかった。甘い匂いがするが、太刀にも勝る武器だ。連綿と続く一族の家紋、俺の代で絶やすわけにはいかん。叔父上、お達者でしょうか。巴にはもう無用だ。求めるものは見つかったのだろうか。ここに酒井仁を弓取り石川定信の弟子と認める。これで晴れて弟子入りだ。ユリが母上のために植えた花だ。幾とせも世話をしてくれていたのだな。もうこの次は本土の武士、追われる身となろうとはな。いつか吹き方を習う約束だ。これで互いの無事を確かめられる。あなたの息子になることをずっと夢に見ていた。ユナの小刀、刃は錆びている。壊れておらぬのが不思議だ。最後まで忠義を尽くしてくれたな。ジン、いい隠れ家だね。あんたに合ってる。受け入れねばな。今や酒井家は滅び、俺は罪人となった。志村様のこと聞いた。追手が来るかな。叔父上ではないが、誰かに追われることになろう。とにかく生きててよかったよ。ハンを殺して蒙古軍には長がいなくなった。これで本土は安心だ。だが兵は残っておる。島から出られぬ以上、土地を奪おうとさらに気負っているはずだ。戦は終わってないんだね。忘れないで。あんたが対馬を守れ。忘れるわけがない。そうだね。これからは二手に分かれようか。猛虎を退けるのも手早く済むだろうからな。また会おう。それまで達者で。ああ、達者でな。